で今日はあの札イベントみたいで初ビッグ終了後とりあえず何かの札が刺さるイベントなんですけど、まあとりあえず僕は RG しかこれしか刺さらなかったですねみたいな感じで。1代目のマーベルには RG の札、期待感の少ない札が刺さった。3代目のマーベル、こいつの初ビッグ終了後はどんな札が刺さるのか。ここでマーベルヒーローズの内部仕様を紹介。本機は大量出玉獲得が可能な ART を搭載。一度突入させれば継続、上乗せ、さらには潜伏とかなり厚い仕様となっております。まずは単独ボーナス抽選確率です。赤7のノーマルビッグに設定差が大きく存在しています。子役別の同時当選期待度です。設定差はありません。特殊リプレイ成立時のボーナス当選確率です。出現率は内部状態により変化します。本機の一番の魅力、スーパーマーベルチャンスについてです。初当たりのメインは X ゲート入賞から RT 中のミッションクリアとなりますが、他にもビッグ終了後100ゲーム以内のビッグ成立など様々な初当たり条件があります。ラストの台です。いやこれほんま今日のはもうねプライベートでよく言ってたんですけど、この展開はほんまにひどいですね。びっくりした。無理。何色だと思います？
なでこっちへ。チェリーですね。25% で合わないのに 75% の方で。いやーいやーどうしよう。RT 中もしくは ART 中にボーナスが引けていればが、それでも3代目の初ビッグは嬉しい。一体何の札が刺さるのか。微妙な札が刺さり落胆を隠せない生駒が、とりあえず今は X ゲートからのミッションクリア、または100ゲーム以内の連チャンに期待したいところ。悲しいんだね、ほんま。あのわあ
あと1万円しかない。まあまあないわな。どうしようかな。何時ですか今。休憩でも行きますか。残り1万円ではこのマーベルはどうにもならないと判断し、4000円を追加投資したところでやめ、その後いい空き台を探してはみたものの、昼食休憩を取りに行きました。とりあえずね、残り1万円、1万円でございます。もう回数確率のいい台を本当に打って首の皮1枚でもしのぎたいんですよね。前日これは明らかに設定ありますよね。バチ200分の1でバイウィック200切ってますね。ここでアイジャックか。逆に男やな。行くか。行きます。ここでアイムジャグラー EX の内部仕様を紹介。10年以上にわたり愛され続けてきたジャグラーシリーズの5号機、ペカレバボーナス確定という単純明快なゲーム性は遊びやすさ満点です。チェリー成立時のボーナス同時当選期待度です。高設定ほど期待度が高い仕様となっており、単チェリー出現時は同時当選確定となります。設定差のあるポイントは通常時のブドウ確率です。設定6のみ確率が突出しています。試行ゲーム数が少ない状況での判断は難しいですが、重要な設定乾杯要素になります。プライベートでも番組でもいい思い出がございませんけども、2分の1金銀みたいなね、頑張ります。頑張らないとね。ほほほ。びっくりしました。お、3ゲームですよ。唯一の見せ場ですよ、もう。やったいや、ほんまね、なんか嬉しいよかったですね。プライベートでも、まあ、負けてるとき勝ってるときで、まあアイジャグでこういうね確率の偉大よく見つけるんですよ。まあ打つんですけどね、まあいつもうんともすんとも言わないんですよ。だからね、最近はちょっと遠ざかってたんですけど、今日久しぶりに打ってつながってくれたらいいですけどね。
チェリーとの同時当選ですよ。バネかい。ほんまに、まあ、全然回ってないけど設定はありそうですよね。アイジャグがこの店一番設置が多いですよ。30度あるんですよね。絵柄でかいから見えるし、あ、見えるわ、中にいる。見えるわ、こっちも。単純なゲーム性から熱い瞬間を楽しもうと四苦八苦する生駒。そんな生駒は何やら後ろの寝台2027が気になる様子。パッと見出ているわけではないが、寝台ということもあり稼働がいい。ゲーム性もジャグラーと比べ複雑な2027。生駒は打ちたいのか。と気づけば出玉が飲まれる。気合を入れ直したい。あ、せっかく1000円で当たったのにな。このパターンはもう S 中のほんまに。どうした？まあまあチェリーからの同時挑戦でバチの方がね。6000円。
まあ慌てずちょっとチェリーを、チェリーでしたね。確率のいいジャグラーなのだが、追加投資に次ぐ追加投資、気がつけば残り分資金は4000円のみ。負債を取り返す前にここで連チャンしないときつい。実践の途中ですが、ここで何でもありのコーナーです。はい、やってまいりました。センチュリー21も命中の命ですけども、1024ゲームにね、これ目に天井あるんですけど、まあまあ当時はそんなも知らずジャブジャブ打ってましたね。このダイブも本当に初めて見た時、もうこのデカナナの衝撃すごかったです。はい、こんな絵柄初めて見たっていうぐらいデカかったんで、もうそれから何年経つんでしょうね。もうかなり経ちますけども、はい。でまあこの出目なんですけど、左七尾リンゴピエロのこの出目からだと中リールはぐんと滑ってれば2角目になるんですけどね、どうなんでしょう。ビッグエス、これ 2リール止めた時に77ピエロだったバテなんですけど、だから最後まで止めるまでビッグバテが分からないというドキドキ感、まあ、リバベルとかもそうなんですけど、いやこのねピエロがグンって滑って7が揃うあの瞬間たまらないですね。いやたまらん。このウェイト長い懐かしいよな。この台は本当に全てにおいて衝撃的でしたね。本当最初に見たら7のデカさであったり、テンパイオンにしてみたり、この頃スローで言えばセンチュリー跳ね物でね、僕この当時ハマったのがね、トキオっていうのがあるんですよ。東京タワーがこう回ってるその対トキオ打ったりセンチュリー打ったりして遊んでましたね、うん。あ、まあ懐かしいですよ。まあ言うてみてもこの当時なんてパチンコ屋さん入っても一島頑張ってるところでスロットの島二島でしたからね、しかなかったんですよ端っこの方でね。まあどこのホール行ってもガラガラでしたよパチンスロは。かいやどんどんっていうあの衝撃ね、いいですね。この7からだと上段テンパイでも2角なんですけど、すべて7オリンゴの方だと中リール滑れば、はい、これコンチ2もそうなんですよね。青天、まあ、コンドルで青天とか有名なんですけど、コンチ2はあっちにもあるんですけどね、コンチ2も青天っていうのがあって、まあ、滑り条件であったり、とも中段テンパイ、右上がりテンパイ、もう王道的な。
まあ、考えたら本当ね、7の天敗しかないじゃないですか。だからそれでも夢中になってましたからね、あの当時は。まあこの当時地域性とかもあったかと思うんですけどね。まあ大阪 7.6 枚交換、センチュリーの店は確かね1回交換なんですよ。まあどう転んでも勝てない仕組みなんですけどね、あの当時。それでも打ってました。はい、スロットが好きやったんでしょうね。それが今となっては仕事になってますからね。まさかこの頃仕事になるとは思ってなかったです。当たり前でも。確率はほんまな、ええやけどな。頼むで、ほんまに。プライベートでもほんまアイジャグ打ったらこんな感じなんですよね。全く繋がらへんな。結構ビビった。もう残り11枚しかなかった。あかん、これ暇やわ。きらびやかな寝台に目を奪われがちな生駒、光らなければ何も始まらないアイムジャグラーに暇を持て余し、淡々とゲーム数だけをこなしていく。確率のいい台だけに移動は考えられない。なかなか見せ場を作れない機種なのが辛いところ。また飲まれんのかな。
ほんま湧いた。俺本気で今気づかへんかった。もうえって残り13枚、全然上へん。相性悪いかなこの台と、ほんま。モリモリ出して。おすげえ、おばちゃん隣におばちゃん移動した。1ゲームで勝ったやるな。素晴らしい。しましょうか。あー、連チャンしてくれよほんまに。追加投資はないもののコインが増えていない。なんとも微妙な展開。ちなみに現在の状況はご覧の通り。ジャグラーの伸びも今一つでマーベル3台の負債を取り返すのが非常に困難な状態。少しでもマイナス分を減らしたいが。ていうかこれ4回1、2、3、4、1、2、3、4、5、6回、6回当たってて先告知半分ぐらいですね、まあ、4分の1なんですけどね。また先告知でしたね。すごいな。しましょうか。
あー今油断してた。今日初めて下皿が潤った。食えへんな。220ゲームでビッグとなかなか思うような展開にならない。単調なゲーム性で下皿を揉む状況はつらい。今はもう一伸びが欲しい。これ800枚箱なんでね、まあ、5.5 枚交換3泊勝ち盛りでプラスですね。遠いな、道のりは長い。少ないのがねちょっと気になるんですよね。2桁のゲームでようやくビッグの2連チャン。単独レギュラーの少なさ気にはなる。とりあえず今は少しでも負債を取り返したいところだが、これ5、6怪しいですね。6で単独バッテ400分の1ぐらいですからね、全然引いてないでしょ。
まあ半分ぐらい取り戻したぐらいですね。負け確率がどんどん下がっていくな。久しぶりのバックやな。クレジットレンチャン、高設定の期待が薄れ心配になってきたところだが、少しずつ確実に出玉が伸びてきた。まだまだいけるはず。4万6千の投資はきついな。まあ仕方ない。おとなし。ドル箱一箱分のコインを吐き出したが、今一つ伸びきらないアイムジャグラー。やはり総投資4万6千円を取り返すのは難しいのか。とここで生駒が動く。やめます。今日はちょっと全体的に厳しいですね。投資が4万6千円ですからね。